そろそろ初夏を迎えようかという東京郊外のありふれた午後のことだった。新学期が始まって早1ヶ月、都立猫間高校は平穏なうちに放課後を迎え、女子マネージャー入部の夢も絶たれた俺、山本武虎は足早に部活へと向かっていた。まさか男子バレー部の小汚い部室に世にも恐ろしいものが待ち受けていようとも知らずに。おい、ヤク。おう、カイ。聞いたか？また物質棟の近くで出たんだってよ。え、マジで？野球部の太田が一昨日練習帰りに見たって。そうなんだ。俺、結構苦手なんだよな、そういうの。こんだけ見たやつが多いと、さすがにな。こんちゃーっす！おーっす。よう、山本。部活、行かないっすか？おう、すぐ行く。あ、俺クラス委員の仕事あるからちょっと遅れるって苦労に言っといて。了解っす。じゃあ。おい。はい。お前聞いたか？なんかさ、最近出るって。何がすか？知らねえのかよ。物質棟に貞子が出るって。え、貞子ってあの長い黒髪で顔隠してテレビからはい出てくるあの山村貞子っすか？ああ、名字は覚えてねえけど、それだわ。とにかく顔が全部黒髪で覆われてるお化けが最近物質棟らへんで目撃されてんだよ。なんすかそれ。それがさ、背後からゲームの電子音みたいのが聞こえてきて、はっと振り向くと黒髪の中がぼーっと光ったお化けがふらふらーっと歩いてるんだってよ。おい、仏顔の絵画やるとなんか死に迫ってんな。はぁ、先輩たちマジでそんなの信じてんすか？いや、別に信じてるってわけじゃねえけど。じゃあ俺先部室行ってますんで失礼しゃーす。おう。ホラー映画とかだとああいう俺信じてないっすからなんて言ってるやつが真っ先に殺されるんだよな。ああ、死亡フラグ立ちまくりだな、合唱。いや、だからお前がやるとシャレになんないんだって。ドドドベドベフーフー。ジャイス！で、なんでこんなに暗いんだ？ったく、昼間からカーテン閉め切ってんじゃね。おい、誰かいんのか？ゲームの電子音が聞こえてきて、黒髪の中がぼーっと光ってるお化け。うわあ！な、何？お前ケンマーだから、何？お前のことかよ、貞子って！一体何やってんだよ！何って、ゲーム。モンスター狩人4。なんでカーテン閉め切ってゲームなんてやってんだよ！だって、光が画面に映り込むから。そこまでしてゲームしてえのか？つうか、その前に髪型なんとかしろよ！なんとかって？貞子みたいで怖えよ！前髪伸びすぎて、下向いたら完全に顔が隠れてるじゃねえか！そうかな。ほら、うつむいても、実は結構前見えてるんだよ、これ。だから下向くなって！怖えから！その髪、どうにかしろよ！でも、別に困らないし。髪長い方が落ち着くし。お前の都合じゃなくてこっちの心臓に悪いんだよ。ザク、下手したらそのゲーム機の画面から出てきたとか思われんぞ。そんなわけないでしょ。この画面3インチしかないし体格。サイズ
の問題かよ。だいたいそんなんでゆらゆら歩いてたらみんな見るぞ。え、当たり前だろ。つうかすでに階段になって肝試しのツアー組まれかけてんぞ。え、つまり目立ってるってことだよ、思いっきり。目立ってる、目立ってる、てるてるてる、嫌だ目立つの、目立つの嫌だ。おい、どこ行くんだよ、おい。やれやれだぜ。まあ、お化け騒ぎもこれにて一件落着だな。そして翌日。ダメダメ、ファッファー、チョイス。って、なんでこんなに暗いんだ。ったく、真っ昼間からカーテン閉め切ってんじゃ。金髪の中がぼーっと光ってる妖怪。え、新しいの来たー。え、何、おま、お前金馬だから何、罰金って、やりよった。えーす、クロウさん、ケンマが、ケンマの頭が。金髪どうしたお前、その頭。山本が目立つって言うから、変えた。それは色を変えろじゃなくて、切れっていう意味だったんじゃ。視界が広いと落ち着かないから、切るのは無理。だからって金髪かよ。お前それ、先生とか先輩からも目つけられんぞ。え？むしろ、目立つ要素増えてるし。どうにかして。ああ。とりあえず、髪型変えてみっか。ちょっとこのワックス借りるぞ。分け目を変えてこう。目立たない感じの平凡なサラリーマン風七三に。金髪で七三。なんか斬新だな。つーか、コンセプトの混乱が余計独特感を醸してる気が。もういいよ、ほっといて。いや、わかった。じゃあ前髪を半分だけ顔にかかる感じに。あ、ダメっすね。グレタ・キタロウにしか見えねえ。じゃあいっそオールバックは。それじゃあ落ち着かないから伸ばしてるんだってば。わがままばっか言うなよ。みんなでせっかく考えてやってんのに。だからもういいって。ふん、つまりボサーっと下に垂らしてるから貞子みたいになるんだろ。もっと毛先に変化をつけてたな。こう全体を浮かせつつツンツンと。よし、それじゃカッパだな。ヨーロッパさんのな、ブロンドカッパ。どうしても妖怪カテゴリーから出られねえか。このままでいいからほっといて。まあ待て、髪型じゃないのかも。そうそう、つまり研磨の視界が遮られれば不安が解消されるんだろ。確かサングラスあったよな。あ、これのことっすか。卒業した先輩が置いてったやつ。ああ、それそれ。あ、どうぞ。はい。はあ、なんか古臭いな。まあいいや。ケンマ、ちょっとかけてみろよ。いい。いいから、これでダメなら、お前のことはもう諦めるから。勝手に諦めないでよ。これで、最後だからね。お？何？どうなの？ああ、これまでで一番目立ってる。知らないよ。あ、はい、さあ時間だ、体育館行くぞ。よーし。
行くぞ、ケンナ。それにしても見事に染めたな。こんなペカペカにしちまったらいちいち根元染めんの大変だぞ。いいよ、めんどくさいから放置で。じゃあプリン確定だな。かくして研磨の頭は黒髪金髪プリンへと、本人の意図に反してどんどん目立っていくこととなった。合唱。